でしょう。少なくとも私たちの身の回りにおいては、古い道徳はやっぱりそのまま、みじんも変わらず私たちの行く手を遮っています。海の表面の波は何やら騒いでいても、その底の海水は革命どころか身じろぎもせず、たぬき寝入りで寝そべっているんですもの。こんにちは、らんまるです。いかがお過ごしですか？今日はですね、リクエストでいただいてました朗読をやっていこうと思います。読むものはこちら、太宰治の社用です。全部読むと結構長い時間かかってしまうので、主人公のですね、女の人が最後に男の人宛てにお手紙を書くんですね。で、その部分を読んでいきたいと思います。で、この本ですね、青空文庫になってまして、ネットで無料で読むことができます。下にリンクを貼っときますので、気になる方はぜひ読んでみてくださいね。では読んでいきます。夢。峰が私から離れていく。直次の死の後始末をして、それから1ヶ月間、私は冬の山荘に一人で住んでいた。そうして私はあの人に、おそらくこれが最後の手紙を水のような気持ちで書いて差し上げた。どうやらあなたも私をお捨てになったようでございます。いいえ、だんだんお忘れになるらしゅうございます。けれども私は幸福なんですの。私の望み通りに赤ちゃんができたようでございますの。私は今一切を失ったような気がしていますけど、でもお腹の小さい命が私の孤独の微笑の種になっています。気がわらしい失策などとはどうしても私には思われません。この世の中に戦争だの平和だの貿易だの組合だの政治だのがあるのは何のためだか、この頃私にも分かってきました。あなたはご存じないでしょう。だからいつまでも不幸なのですわ。それはね、教えてあげますわ。女が良い子を産むためです。私には初めからあなたの人格とか責任とかを敵する気持ちはありませんでした。私の一筋の恋の冒険の成就だけが問題でした。そうして私のその思いが完成せられて、もう今では私の胸の内は森の中の沼のように静かでございます。私は勝ったと思っています。マリアが
の後もやはりギロチンギロチンと言って紳士やお嬢さんたちとお酒を飲んでデカダン生活とやらをお続けになっていらっしゃるのでしょう。でも私はそれをやめよと申しません。それもまたあなたの最後に逃走の形式なのでしょうから。お酒をやめてご病気を治して長生きなさって立派なお仕事をなど、そんな白々しいおざなりみたいな言葉、もう私は言いたくないのでございます。立派なお仕事などよりも命を捨てる気でいわゆる悪徳生活をし通すことの方が後の世の人たちからかえってお礼を言われるようになるかもしれません。犠牲者、道徳の過渡期の犠牲者、あなたも私もきっとそれなのでございましょう。革命は一体どこで行われているのでしょう。少なくとも私たちの身の回りにおいては古い道徳はやっぱりそのままみじんも変わらず私たちの行く手を遮っています。海の表面の波は何やら騒いでいても、その底の海水は革命どころかみじろぎもせずたぬき寝入りで寝そべっているんですもの。けれども私はこれまでの第一回戦では古い道徳をわずかながら押しのけたと思っています。そうして今度は生まれることともに第2回戦第3回戦を戦うつもりでいるのです。恋しい人の子を産み育てることが私の道徳革命の完成なのでございます。あなたが私をお忘れになっても、またあなたがお酒で命をおなくしになっても、私は私の革命の完成のために丈夫で生きていけそうです。あなたの人格のくだらなさを私はこの間もある人からさまざま受けたまわりましたが、でも私にこんな強さを与えてくださったのはあなたです。私の胸に革命の虹をかけてくださったのはあなたです。生きる目標を与えてくださったのはあなたです。私はあなたを誇りにしていますし、また生まれる子供にもあなたを誇りにさせようと思っています。私生児とその母。けれども私たちは古い道徳とどこまでも争い、太陽のように生きるつもりです。どうかあなたもあなたの戦いを戦い続けてくださいまし。革命はまだちっとも何も行われていないんです。もっともっといくつもの惜しい尊い犠牲が必要のようでございます。今の世の中で一番美しいのは犠牲者です。小さい犠牲者がもう一人いました。上原さん、私はもうあなたに何もお頼
頼みする気はございませんが、けれどもその小さい犠牲者のために一つだけお許しをお願いしたいことがあるのです。それは私の生まれた子をたった一度でよろしゅうございますから、あなたの奥様に抱かせていただきたいのです。そしてその時私にこう言わせていただきます。これは直ちがある女の人に内緒に産ませた子ですの。なぜそうするのか、それだけはどなたにも申し上げられません。いいえ、私自身にもなぜそうさせていただきたいのかよく分かっていないのです。でも私はどうしてもそうさせていただかなければならないのです。直ちというあの小さい犠牲者のためにどうしてもそうさせていただかなければならないのです。ご不快でしょうか。ご不快でも忍んでいただきます。これが捨てられ忘れかけられた女の唯一のかすかな嫌がらせとお示し